厳しいよ。F だから。それ私じゃ以上研究室を紹介させていただきました。いかがでしたでしょうか。もしこの分野に興味がございましたら、将来ぜひ私どもの研究室にお越しください。お待ちしております。それではありがとうございました。さようなら。